いいか、もう家近いから頑張って歩いて。魂抜けてるぞ。おい、大丈夫か？おい、家近いよ。頑張って帰ろう。あとちょっとだからな。いや、ちょっと魂抜けすぎ。よし行こう。ほら、オッケーオッケーして。はい、頑張れチャムちゃん。